松尾芭蕉作老いの小文風羅帽芭蕉百外究郷の中に物あり仮に名付けて風羅帽という まことに薄物の風に破れやすからんことを言うにやあらむ。彼、教区を好むこと久し、ついに生涯のはかりごととなす。ある時は、うんで法的せんことを思い、ある時は、進んで人に傾むことを誇り、 ぜひ、胸中に叩こうて、これがために、身安からず。しばらく、身を立てむことを願えども、これがためにさえられ。しばらく、学んで、愚を悟らんことを思えども、これがために破られ。ついに、 無能無芸にしてただこの一筋につながる。採行の和歌における葬儀のレンガにおける雪舟の絵における利休が茶におけるその感動するものはいつなり。 しかも、風雅におけるもの、造花に従いて、獅子をともとす。見るところ、花にあらずということなし。思うところ、月にあらずということなし。形、花にあらざる時は、意的に等し。心、 花にあらざる時は、鳥獣に類す。遺敵をいで、鳥獣を離れて、造花に従い、造花に帰れとなり。かんな月の始め、空、定めなき景色、身は風様の行く末なき心地して、 旅人と我が名呼ばれん初しぐれまたさざんかを宿宿にしていわきの十長太郎というものこの脇をつけて企画堤において席送りせんともてなす 時は冬、吉しのおん、旅のつと。この句は、路線孔より下したまわらせはべりけるを、花向けの始めとして。旧遊、心疎、門人ら。あるは、シーカ文章をもて飛ぶらい。あるは、 わらじの量を包みて志を表すかの三月の糧を集めるに力を入れず神子綿子などいうもの帽子死とうずようのもの心心に送り届いて創設の関九を糸うに 心なし。あるは小舟を浮かべ、別所に儲けし、草腕に酒魚たずさえ来たりて、行方をしくし、名残を惜しみなどするこそ、ゆえある人の門出するにも似たりと、いと、物めかしく覚えられけれ、 そもそも道の日記というものは騎士長命阿仏の尼の文をふるい長を尽くしてより余は皆面影に通いてその葬白を改むることあたわずまして戦地誕生の筆に及ぶべくもあらず その日は雨降り昼より晴れてそこに待つありかしこに何という川流れたりなど言うこと垂れ垂れも言うべく覚えはべれども後期訴心の類にあらずば言うことなかれされども そのところどころの風景心に残り三冠八丁の苦しき憂いもかつは話の種となり風雲の便りとも思いなして忘れぬところどころ後や先やと書き集めはべるぞなお 酔えるものの猛語に等しく、いねる人の宣言する類にみなして、人また膨張せよ。鳴海に泊まりて、星咲きの闇を見ようとや、 鳴千鳥飛鳥正明公のこの宿に泊まらせたまいて都も遠く鳴海形春けき海を中に隔てて」と英治玉池を 自ら欠か,かせたまいて賜りけるよしを語るに「今日まではまだ中空や雪の雲」「三河の国ほびというところにこ国が忍びてありけるをとぶらわむと」 まず越人に消息して鳴海より後様に二十五里訪ね帰りてその夜吉田に泊まる寒けれど二人寝るよぞ頼もしき天津縄で 田の中に細道ありて海より吹きあぐる風と寒き所なり冬の日や場所に凍る影帽子帆美村より伊良穂先へ一里ばかりもあるべし 三河の国の地続きにて、伊勢とは海隔てたるところなれども、いかなるゆえにか、万葉集には、伊勢の名所のうちに選び入れられたり、この須崎にて、ご石を拾う。世に、イラゴジロというとかや、 山というは鷹を打つところなり南の海の果てにて鷹の初めて渡るところと言えり伊良小高など歌にも読めりけりと思えばなお哀れなる折伏鷹一つ 見つけてうれしいいらご先熱田未修復研ぎ直す鏡も清しい雪の花黄砂の人々に向かい取られて しばらく休息するほど箱根こす人もあるらしい今朝の雪ある人の会ためつけて雪見にまかる紙かな いざゆかむゆきみにころぶところまであるひと工業かおさぐるうめにくらみるのきばかなこのかんみのおがき 岐阜のすきものとぶらいきたりてかせんあるはひとおりなどたびたびにおよぶしわすとうかあまりなごやをいでてふるさとにいらんとすたびねしてみしやうきよのすすはらい 桑名よりくわできぬればというひながの里より馬かりてつえつき坂のぼるほどにぐら打ちかえりて馬より落ちぬかちならばつえつき坂を落馬かなと 物うさのあまり言い,いではべれどもついにこ言ばいらずふるさとやへそのおに泣く年の暮れ宵の年空の名残惜しまむと酒飲み夜ふかして 元日寝忘れたれば二日にも抜かりはせじな花の春初春春たちてまだ九日の野山かな 枯れ芝屋や,ややかげろうの一二寸